家族なんだから当然、お前のお金は俺も使うものでしょ。給料を趣味に使ってる人に言われたくないわ。私の名前は優子。介護士として働いている。力仕事が多くて大変だけど、支えてくれる夫がいるから頑張れるの。夫の匠は車が好きでよくドライブに連れて行ってくれる。車好きが高じて自動車ディーラーとして働いている。マイカーへのこだわりが強くて、カスタムに高いお金を使っちゃうところが少し問題かな。結婚して3年になるけど、ある事情で子供はまだいないの。その事情というのが、母を介護しているのが私だってこと。私の父はもう亡くなっていて、一人娘である私が母を介護している。母の意向から実家で療養することになった。匠は私の実家で暮らすことを提案してくれて、おかげで母の介護に集中できる環境だ。匠には本当に感謝しかないわ。父が亡くなる前、父も自宅での療養を望み、いろいろと介護を手伝った経験から介護士になりたいと思った。こうして介護を通して、今までの恩返しをしてあげられることがとても嬉しい。もう少し母の容体が安定したら、孫の顔を見せてあげたいな。そんな淡い期待を抱いていた時のこと。その瞬間は急にやってきた。定期検診で病院に訪れると、芳しくない結果が返ってきた。すぐに検査入院。不安な気持ちを抱えたまま夜を過ごした。次の日の早朝、突然鳴る電話。まさかとは思いつつ電話に出る。もしもし？母が。わかりました。すぐに向かいます。病院から母が危篤だという連絡が入った。すぐに向かう。医師の話では、もうあまり長くはないだろうとのことだった。もっと親孝行したかったのに。孫の顔だってまだ見せてあげられてないのに。そして次の日、母は亡くなった。葬儀は身内だけで済ませた。それが母の意向だった。一通り葬儀関連のことが片付いて、母の持ち物の整理をしていた時のこと。私に向けた手紙が。そこには、今まで介護してくれたことへの感謝が綴られていた。お礼を言わないといけないのは私の方なのに、と思って読み進める。2枚目に入ってからだった。遺産についての話が書かれていた。生前に遺産についての話なんて一切聞いていなかったからびっくりした。父の遺産も合わせて全額あなたに相続するという旨が書かれていた。税理士さんを呼んで、税金がどれくらい引かれるかを計算してもらってびっくり。とんでもない額が私の中に転がり込んできた。まだ、私は何も恩返しできてないのに。母にはつくづくかなわないな。墓前に向かってつぶやいた。今日さ、ご飯食べに行かない？お母さんのことで最近大変だったでしょ？だからねぎらいにさ、美味しいもの食べようよ。お母さんもきっと望んでる。優子はよく頑張ったよ。母の葬儀が終わって少し経った時のこと、匠が私に提案してくれた。とても嬉しかったな。私のことを思ってくれてるんだって感動したのを今でも覚えているわ。ご飯を食べながら遺産のことについて話そう。いつも通りドライブをして少しいいところで夕食を楽しんだ。食事を楽しみ、一段落ついてから切り出す。ねえ、話があるんだけど。どうしたの？改まって。実は、こうして私は母からの手紙のエピソードを話した。すると匠は、マジか。とてもびっくりして信じられない様子だった。それもそうよね。結構な額だったもの。私だって信じられなかった。匠は最初、冗談だと思っていたみたいだけど、通帳を見せたら驚きで声が出なくなっていた。
食事も終わり、遺産のことも話せたし、久しぶりの贅沢な食事も楽しかったし、すっきりしたなと満足な気分だった。そしてお会計へ。今日は優子の慰労会だから俺が出すよと前もって言われていたので、匠が支払うのを待っていると、最悪だ。財布忘れてきちゃったよ。優子、払ってくれる？ごめんね。今日は約束してたのに。全然気にしないでいいのよ。美味しいところに連れて行ってもらったんだもん。普段財布を忘れることなんてないのに。まあ、たまにはこういうこともあるか。あまり気に留めずに支払いを済ませる。これは全ての始まりに過ぎなかった。お金が人を変えるとはよく言うけれど、本当だったのね。この時の私はあんなことになるとは知らなかった。私の慰労会を開いてくれてから1週間が経った頃、匠からのメール。悪い、今日も遅くなる。先にご飯食べておいて。最近はずっとこのメールが送られてくる。匠は仕事が立て込んでいるらしく、毎日のように帰りが遅い。平日は遅くまで仕事をしているから毎週ドライブに行ってたんだけど、それも中止に。まあ仕事だから仕方ないよね。そう自分に言い聞かせていたわ。そんな状況が1ヶ月近く続いた。たまたま連休を取れることになり、久しぶりにドライブに行くことに。上機嫌で助手席に乗ると、なんか違和感が。あれ？目線ってこんなに低かったかな？それにどこか内装も違うような。ねえ、この車。気づいた？車高を少し低くしたんだよ。それに内装も少しいじってみたんだ。マフラーにも少し手を加えてね。よく気づいたな。やっぱり私の違和感は当たってた。知らない間に車がカスタムされていたの。多分私が知らないだけでもっと改造が加えられているのだろう。匠は楽しそうに車を走らせる。仕事が大変だったからそれぐらいは許してあげてもいいか。相談もなしにお金を使ったことに対してモヤモヤはしたけどね。そうこうしている間に目的地に到着。やっぱりドライブはいいわね。日常を離れた場所で新鮮な風景を見ることができる。匠も久しぶりのドライブで楽しそうだ。ここのお店、前から行ってみたかったんだよな。優子も多分好きだと思うよ。楽しみだな。どこをドライブするかはドライバーである匠に任せている。いつもある程度場所は決まっているのに、今日は珍しく新しい場所だ。でも私好みの料理でとても美味しかったから大満足。ドライブはやっぱり楽しいな。余韻に浸っていると、ごめん、財布車の中に忘れちゃった。優子、払っといて。前にもこういうことがあったような。しっかりしてよねと軽口を叩きながら伝票を手にした。違和感がありながらも別に深くは考えなかった。この時はね。匠の繁忙期も終わり、また毎週ドライブに行く日々が戻ってきた。楽しいのだけれどなんか違和感がある。まずは車から香水の甘い匂いがする日がある。これは私の思い違いかもしれないけどね。そんなことよりもっと大きな違和感がある。それは匠がお会計の時に全く財布を出さなくなったこと。車に忘れた、家に忘れた、お金を下ろすのを忘れてた。いろいろと言い訳をして全く財布を出そうとしない。あまりにも無理な言い訳をするものだから問い詰めてみることにした。匠に一つ聞きたいことがあるんだけど。どうしたの？ご飯食べに行った時に下手な嘘ついて財布出そうとしないのはなんで？別に毎回おごれって言っているわけじゃないの。ただ理由を教えて。そりゃあ優子が今や大金持ちになったから俺が出さなくてもいいのかなって思ってね。
だって家族なんだから当然だろ。お金は優子だけのものじゃない。確かに言っていることは間違っていない。お金の使い道については2人でしっかりと話し合おう。そう決めて、まだ少し引っかかる部分はあるけれど、この問題については解決した。だけど、もっと大きな事件が起こるなんて思いもしなかったわ。おごるおごらない問題について話した後、匠は隠れもせず趣味にお金を使うようになった。私は車のことはよくわからないけど、いろいろとカスタムをしたり、新しい車を買いたいからお金をくれと言われたり。私は遺産を相続した後も仕事は辞めていないから、ほとんど手をつけていなかったの。匠は家族だからの一言で私にお金をせびってくる。それに貯金があるからいいかと、給料のほとんどを車につぎ込むことも出てきた。そんなある日のこと、いつも通りに助手席に乗ると、見慣れない色の長い髪の毛が。どう見ても女の髪の毛。しかも私の髪にしては色が明るい。どういうことだろう。私以外の女を車に乗せることってある？会社の女性を送ったら、昔は報告してくれていた。怪しい。匠に聞いても同僚を送っていったと答えられるだろう。カーナビの履歴で調べることにした。すると出てくるわ。どれもこれもラブホテルの住所。やっぱり車の匂いが違っていたのはこのせいね。あれ？これ午後12時？表示される時間帯がおかしい。平日の真っ昼間。本来なら仕事をしているはずなのに、どうしてこんなところに行ってるんだろう。それもほぼ毎日。もっと確実な証拠が欲しいと思った私は、匠が仕事に行った時に仕事先へ電話をかけることにした。もしもし、匠の妻ですけれども、主人に代わっていただけますか？ああ、どうも。いつもお世話になっております。匠さんですか？あの人は。え？どういうこと？まさか、匠がそんなことをする人間だなんて思ってなかったわ。急に大金が入ると人って変わってしまうのね。家族のお金という言い訳を盾に、自分の浪費を正当化するなんて許せない。それに、知らない女のためにもお金が使われているかもしれないし。怒りがこみ上げてきた。証拠は上がっている。絶対に突き止めてやる。そう思った私は証拠をまとめ、匠を呼び出すことにした。普段なら仕事で出られない電話。だけど今は違うよね。匠に電話をかける。まあ、仕事をしていることになっているからね。本当のこと知っているのよ。何回もしつこく電話をかけると、もしもし？何回も電話をかけてきて、なんかあったの？今、電話大丈夫なの？仕事中だけど、休養なら別だよ。それで、どうかしたの？仕事中？今、何の仕事してるの？仕事ってディーラーだよ。優香もよく知ってるだろ？ああ、そうだったわね。ところで、今日ちょっと話したいことがあるんだけど、大丈夫？わかった。今は忙しいから夜にしてくれよ。案の定、しらばっくれる夫。会社にはもう確認してあるし、証拠はバッチリ掴んだ。でも、ただ問い詰めるだけじゃ私の気が済まない。復習してやろう。実はその準備も少しずつ進めてたのよ。今、匠の位置がどこなのかわかるように、位置情報共有アプリをこっそり入れていたの。夜に話し合いをしようと持ちかけてきたけど、あることを思いつき、現場に行くことにした。私はタクシーで現場に向かうことに。やはり匠の車が。もろもろの書類を手に、匠の車へ近づき、近くの中古車屋へ。再び、ラブホテルの前に戻ってきて、匠が出てこないか観察をする。30分ぐらいが経った頃だろうか。
匠と若い女が出てきた。匠の思った通りのリアクションに笑いをこらえきれない私。あら、どうしたの？こんなところでお仕事？お前、なんでここに？匠さん、このおばさん誰？匠さんの知り合い？どういうことか、詳しく説明してくれるかな、匠？決定的な浮気現場を抑えられたこと、私が匠の浮気や仕事を辞めたことに気づいていたことに驚きを隠せない様子。隣の女はなんだ？若いのにブランド物ばかり身につけている。若い女に聞いてみる。あなたと匠はどういう関係なの？それにそんな若いのにブランド物をたくさん持ってるなんて。しかし、遮る匠。この子は今関係ないだろ？これも、ほら、仕事なんだ。ディーラーの経験を生かして、若い女の子の相談役をしてるって感じのさ。そんな嘘つかないでよ。じゃあなんでラブホテルが仕事場なのよ。おかしいでしょ。勝手に仕事辞めて若い女と浮気までしてどういうつもりなの？どうせその子が身につけてるブランド品だって匠が買ってあげたんでしょ。車にお金使ったりブランド品買ったりいい加減にしてちょうだい。お金は俺が稼いだものだからどう使おうが勝手だろ。逆ギレしてきた匠に私の怒りはさらに増す。前に匠言ったよね。お互いの財産は夫婦のものだって。だから私も勝手に使ったわ。何のことを言ってるんだ？匠の車売ってきたから。私たち夫婦の共有資産よね。あなたも好きに使うなら私も好きにさせてもらうわ。はあ？ふざけるな。俺が今までどれだけあの車を大切にしてきたかわかるはずだろ。それに二人でたくさんドライブも行った思い出が詰まった車を売った？自分が何をしてるか分かってるのか？それはこっちのセリフよ。私が遺産相続した途端に生活に必要なお金は全部私に出させて自分の給料は全額趣味に使う。挙句の果てには勝手に仕事を辞めて浮気相手に私たちのお金でブランド物を買うなんて。ふざけるのも大概にして。もうあなたとはやっていけないわ。私たち終わりよ。言いたいことをすべて告げてその場を後にした。帰ってすぐに荷物を引き払いそそくさと家を出て行った。離婚届だけを残して。その後の話、匠からはしつこく復縁を頼む連絡が来た。だってあの人は無職だし、私と復縁すればお金も一生安泰だしね。だけど私にはもうその気はさらさらない。絶対に離婚届に印は押さないからと言われ、頑くなに夫婦関係を維持しようとしたので、私も実力行使に出た。浮気の証拠を携え弁護士を呼ぶことに。私の言い訳に匠は反論できず、すんなりと離婚が成立した。離婚が成立した後、匠からの連絡はない。お金が人を変えるっていうのはよく聞く話だけど、まさか私の身近でそんなことが起こるとは思っていなかったから衝撃だったわ。それから私は遺産を介護施設の支援に使うことにした。介護士として働いているからよくわかるんだけど、大変な仕事の割には給料が安すぎるの。これから高齢化社会に向かっていくから介護士はもっと必要になる。だから少しでも職場の環境が改善すればいいなと思い、私はお金を使うことに決めた。どうせお金を使うなら自分のためだけなんかじゃなくて意義あることに使いたいわね。君は俺がいなくても生きていける。でも今度生まれてくる子供には俺が必要だ。離婚するってこと？いや、離婚ではなくてだな。俺は家出るから親は頼む。ずいぶんなわがままね。でも一度言い出したあなたが曲げないこともわかってる。あなたは好き勝手すればいいわよ。次の週末、荷物をまとめた高雪が迎えに来ていた愛人と出て行った。私は笑顔で高雪を送り出す。わずかに引きずらせた笑顔で
私の名前は片桐由美。48歳の専業主婦だ。職場恋愛から結婚して25年になる夫は高之、52歳の銀行員。私たちの間には2人の子供がいる。長男のヒロトは21歳の大学3年生。長女のエミは17歳の高校2年生だ。夫の高之とは新卒で就職した銀行で知り合った。4歳年上の高之は一流大学卒で、同期の中では一番早く主任へと出世した有望株。現在の私からは想像もできないが、入社当時の私は恵まれた容姿のおかげで、多くの職場男性から声をかけられていた。その中でも、一番熱心にアタックしてきた高之と私は付き合い始める。当時は誰もが羨むお似合いのカップルだった私たち。順調に交際を重ね、そして1年もしないうちに、私たちは結婚することになったのだ。結婚して以来、私たちは共働きをしながら義両親に月20万円仕送りをしていた。義父は零細の商事会社で働いていたが、事故に遭ってしまい、右半身が思うように働かせなくなってしまったのだとか。職場からは早期退職を余儀なくされた。義父が50歳になったばかりの頃である。義母は早くに義父と結婚し、就職やパート勤務の経験がない専業主婦だった。義父の介護だけで手一杯で代わりに働くことはできなかったらしい。義両親、特に義母とあまりしっくり言っていなかった私は、同居を迫られるのではないかと戦々恐々としていた。たまには家族で義実家を訪れることもあり、そんな時はあれこれこき使われることもある。義母が服やアクセサリーを新調していたりするのを見ると、本当に20万円も仕送りする必要があるの？などと思ってしまう。しかし、高之自身が同居に積極的ではなかったことと、義母も仕送りがもらえるなら同居はしなくてもよいとのことだったので、月額20万円は決して楽ではなかったけれど、私は喜んで仕送りの提案を受け入れたのである。私の給料の大部分が義両親への仕送りとなることになってしまったが、それに対しての不満はなかった。幸い2人ともそれなりに稼いでいたし、高之には隠していたのだが、私には早くに亡くなった両親から相続した不動産収入があったので、うまくやりくりしてずっと仕送りを続けてこれたのだ。むしろ反りの合わない義母との接触を最小限に抑えられる方がはるかにありがたい。そんな中、長男の妊娠を機に私は銀行を退職して、私も義母と同じく専業主婦になった。ごくごく平均的な平凡な家庭、ありふれた幸せな家庭、そう思っていた。でも、そう思っていたのはどうやら私だけだったらしい。最初に違和感があったのは5年前。その頃、娘のエミが小学校を卒業し、中学校に行き始める。ヒロトは高校生になっていた。子供もある程度手がかからなくなったので、私は家の近所の会計事務所に就職し、一般事務の仕事に就きながら、公認会計士になるべく勉強の日々を送っていた。その頃には高之も役職に就いていて、日に日に帰宅時間が遅くなり、朝帰りになる日も増えてきた。さらに週末に泊まりがけでゴルフや出張に行くことが多くなり、私や息子、娘ともどんどん話さなくなって、たまに家にいる時でも距離を感じるようになった。ここまで泊まりや出張があるものだろうかと頭によぎったけれど、それでも私は疑いたくない気持ちが強く、高之を信じようとしていたのだ。我が家の家計は共同管理をしていて、給料が振り込まれるのは高之名義の口座、
通帳と印鑑は高之が持っていた。そこから住宅ローンの返済や月々の光熱費などの引き落としをするようにして、食費や細かい雑費はキャッシュカードを預かっている私が下ろしてきて支払う。不動産収入とは別にしてある私の通帳に入る私の給料は、ほぼほぼ義実家への仕送りに充てられ、残高はいつも数千円だった。早くに役付きになった高之の稼ぎは平均よりも高い方だったし、私が再就職できたこともあって、義実家への仕送りも絶やすことなく続けられていた。子供たちの教育もそれなりに充実させてあげられていたし、老後に対する蓄えも少しずつ準備している。内緒の不動産収入があり、再就職が叶ったとはいえ、2人の子供を引き取って離婚するとなると、簡単に離婚には踏み切れず、連日帰りが遅い高之に疑惑を感じながらも、信じたいという思いの方が強かったのだ。ある日、ちょっとした違和感があった。銀行に行って現金を引き出したとき、残金がやけに減っていると思ったのである。前回引き出したとき、なんとなく金額を覚えていたのだが、今回引き出したときに7桁目が繰り下がっていたことに疑問を感じたのだ。月々の引き落としがかかるタイミングでもなかったのだが、それにしては大きな金額が引き出されていた。思い返せばこれまでにも同じような違和感を漠然と感じていたような気もする。何に使ったのだろうと不思議に思って高之に聞いてみた。ああ、それね。この前ちょっと下ろしたんだ。引き出したことは認めたのだが、その理由は結局うやむやにされてしまった。それでも今後が不安になる残高ではなかったので、それ以上問い詰めはしなかったのだが、通帳がなくて履歴を確認することができず不安を感じた私は、ネットバンキング契約を申し込む。ほどなくして届いた案内に従い手続きをすると、身に覚えのない引き出しがこれでもかと言わんばかりに出てきた。それまでに感じていた違和感が現実だったことに気づいて、私は深いため息をつく。道理でここ最近、残金が増えないはずだ。そしていよいよ、私が感じていた疑惑が確信に変わった。きっかけは一本の電話から。日曜日の午後、その時家にいたのは私一人。固定電話が鳴るなんてめったにないこと。私は妙な胸騒ぎを覚えながら電話に出る。高之さんと離婚してください。私、高之さんとの子供を妊娠したんです。それを聞いた私は、驚きよりも、やっぱりという気持ちでいっぱいだった。うすうすは気づいていたのだが、それが高之の愛人からの電話で確信へと変わった瞬間である。相手は一方的にあれこれ話していたが、もう耳には入ってこない。私は黙って電話を切った。その夜、珍しく早く帰ってきた高之に話があると言われた。おそらくは、昼間の電話のことを愛人から聞いて、ということだろう。夕食が終わって2人の子供が部屋に引き上げた後、高之は話し始めた。若い愛人がいること、その愛人に子供ができたこと、だからこの家を出ていくと。高之は言い出したら聞かない人だ。それはこの25年間で身に染みて分かっている。君は俺がいなくても生きていける。でも、今度生まれてくる子供には俺が必要だ。離婚するってこと？いや、離婚ではなくてだな。俺は家出るから親は頼む。なんという言い草だろう。自分勝手にも程がある。両親の介護を私に押し付けたいばかりにあえて離婚はせず、さっさと別居して自分は若い愛人とよろしくやりたいだなんて、私一人だけが苦渋をなめさせられるのは納得がいかなかった。
いい年をした大人のやることだとは思えない。怒りを通り越して呆れ果て、うすら笑いすら浮かんでくる。ずいぶんなわがままね。でも、あなたが一度言い出したら曲げないことはわかってる。好き勝手にすればいいわよ。次の週末、荷物をまとめた高雪は迎えに来ていた愛人と出て行った。愛人はどこぞのキャバクラの人気キャバ嬢らしい。限りなく金色に近い茶髪はぐるぐるに巻かれていて、ゴリゴリのギャルメイク。着ているものもなんだか派手な装飾がされていて、いかにもといった感じ。高雪と二人で並んでいても、この二人が恋人同士だとは思わないだろう。親子ほど年の差のある今時の女の子を妊娠させて、一体何を考えているのだろうか。しかし、もう私には関係のないことだ。私はこれでもかというほどの笑顔で高雪を送り出す。そして、私も子供たちと一緒に引っ越しの用意をする。私は高雪から愛人の話を聞いたとき、もうすでに離婚を視野に入れていた。親の介護や仕送りを丸々押し付け、自分は愛人と一緒に暮らすだなんて、常識のある人間のすることとは思えない。私は不動産屋へ行き、引っ越し先を探した。幸い良さげな物件がすぐに見つかり、子供たちと一緒に少しずつ荷物を移動させ始める。高雪は愛人のところに行ったまま帰ってこないから、その変化には気づかないだろう。今まで住んでいた父から相続した土地に建てた家のローンは完済していたので、私はその家を賃貸物件で貸し出す契約をすることにした。立地条件は申し分ない物件だったので、借り手はすぐに見つかった。ここの家賃収入があれば、高雪と離婚になったとしても、安定した暮らしを続けていけるだろう。1ヶ月もしないうちに、高雪から連絡が来た。ちょうど2人の子供たちと、新しい家で夕食を食べている最中だった。どういうことだよ。今月分の仕送り、まだしていないらしいじゃないか。毎月末に振り込まれるはずの20万円が、今月はまだ入金されていない。そう義母から高雪に連絡があったらしい。当然だ。振り込んでいないのだから。っていうか、もう二度と振り込むつもりなどない。今までは高雪の両親でもあったし、仕方なく振り込んでいたけどもうその必要もない。私に連絡が来るだろうと、あらかじめ義両親からの連絡をブロック&着信拒否設定にしていた。あの時、君は分かってると言ったじゃないか。なんで振り込まないんだ。分かってるって言ったのは、あなたが一度言い出したら曲げないってことよ。仕送りの継続を承諾した覚えはないわ。言ったわよね。好き勝手にすればいいわよって。家族を捨てて愛人のところへ行く人のことなんて、もうどうでもいいわ。私も好き勝手にやらせてもらうから。ちょっと待てよ。今さらそれはないだろ。あの家に行ってもお前たちはいないし、一体どこにいるんだ。それをあなたに教える必要はないわ。私たち、離婚しましょう。今後の連絡は、すべて弁護士を通してね。近いうちに手紙が届くから。ちょっと待てよ。言うな。待ってくれ。私は高雪との通話を切り、着信拒否設定をした。LINE もブロックをする。ヒロトもエミも、私と高雪のやりとりを聞いていて、惜しみない拍手をしてくれた。お母さん、やったね。あんな自分勝手な人、離婚しちゃって正解だよ。そうだな。俺たちを捨てて愛人に走るなんて、もう父親だなんて思いたくないよ。子供たちにそんなことを言われる父親なんて、本当に情けない。そんな男と25年も結婚生活を送っていたなんて、自分の愚かさに我ながら呆れる。でも、今更後悔しても仕方ない。
私の新しい人生はもう動き始めているのだ。これからは前を向いて生きていこうと誓った。可愛い息子と娘のために、そして何よりも自分のために。その後、私は弁護士を通して高之と離婚することができた。敏腕弁護士が相場よりも高めの慰謝料を請求し、高之は泣く泣く支払いに応じたらしい。ちょっと驚いたのは、愛人の妊娠が実は嘘だったこと。私と高之を離婚させるためのブラフだったようで、本当に離婚した高之が両親との同居を前提に愛人と結婚しようとしたところ、同居なんてできるわけないと逃げられてしまったそうだ。まあ、あの愛人ならこうなる未来は想像できたけれど、挙句の果てに預けていたクレジットカードを勝手に使われてしまい、私への慰謝料とカードショッピングの引き落としが重なって貯金が底をつきかけているのだとか。愛人と一緒に暮らすために借りていたマンションも家賃が払えずに解約し、今は一人で実家に戻ったそうだ。父親は右半身不随に加えて痴呆症を発症し始め、もう母親一人の手には負えないらしい。それどころか母親も心労が重なって寝込みがちになってしまったんだとか。ヘルパーを頼むこともできず、自分が休んで面倒を見なくてはならなくなったため、職場でも出世コースから外れてしまい、すっかり落ち込んでいるようだ。弁護士を通して私との復縁を申し出てきたが、もちろん私は跳ねのける。散々私を振り回しておきながら、困った時だけ手を差し伸べてほしいなんて、ずうずうしいにも程がある。念には念を、で、接見禁止命令の手続きを取ってもらった。もう二度と高之に会うことはないだろう。あれから5年の月日が過ぎた。元義両親は相次いで亡くなり、高之も行方不明になってしまったらしい。高之の実家には売り屋の看板が立てられていたが、立地条件と建物の傷み具合から買い手がつくとは思えない。その間にはヒロトも就職し、結婚もして長男を授かった。エミも教員免許を取得し、来春から中学校の英語教師として就職する。私も無事試験に合格して公認会計士になった。相変わらず会計事務所に勤めながら穏やかな日々を過ごしている。今日はヒロトがお嫁さんと孫を連れて遊びに来る予定だ。腕によりをかけて料理を作ってもてなしてあげよう。エミも手伝うよと台所に入ってくる。ささやかだけど、この幸せがずっと続いてほしい。私はそう思った。マリナ、俺とやり直そう。憂いを帯びたイケメンが私に手を差し出す。はい、と思わずうなずきたくなるが、そうはいかない。離婚してと言い出したのは周平でしょ？今更どうしたの？すべて私の思惑通りにことが進むなんて。夫の無責任さにはほとほと呆れた。私はマリナ、25歳。憧れの男性とついに結婚した。もうじき子供も生まれる。美容専門学校の先輩だった周平は、他の誰よりも技術やセンスがずば抜けて優れていた。しかもイケメン。何でもそつなくこなす彼は、容姿も相まって最高にかっこいい。彼に憧れている女の子はたくさんいた。私もその一人だ。どうにかデートの誘いに成功したところで、ごめんね、キャンセルで。と直前に断られることも多かった。それだけあちこちから引っ張りだこで、簡単には近づけない存在だった。そんな彼に選ばれて結婚したのは私。授かり婚だから親には心配されたけれど、結婚には勢いも必要だと思う。時々、仕事が辛いという彼。実は大きな夢を持っていたのだ。彼は私にだけ夢を語ってくれた。人の下で働くのは縛られているようで好きじゃないんだ。何より俺は
雇われで終わるような人間じゃないと思うんだよね。いつか自由に働ける自分の店を持ちたいんだよ。従業員とか雇わない。小さな美容室が理想的だね。全部俺の思い通りにしたいからさ。ねえマリナ、夫婦でやってみる？うん、やろう。まあ、9割方俺目当ての女性客が殺到するだろうけど、マリナ嫉妬しちゃうんじゃないの？彼はいたずらっぽく笑った。嫉妬なんてしないよ。私は周平の妻だもん。ドーンと構えて周平をサポートします。頼もしいね。彼の夢を全力で応援しようじゃないか。出産後は忙しくなりそうだから、すぐさま独立の準備に取り掛かる。そしてとうとう、2ヶ月後にはオープンする予定だ。すべてが順調。あまりに幸せすぎて夢みたい。ほどなくして私は出産した。入院中、夫が一度もお見舞いに来てくれなかったから、私は少し苛立っている。仕事休めなくて、と言われるとどうしようもない。美容師の夫は指名がびっしり入っていて抜けられないのだ。けれど私は妻だから嫉妬なんてしない。家に帰ったらたっぷり甘えちゃおう。そんな気持ちで自宅に帰った。するとそこには夫と女。アパートなので玄関を開けるとすぐに部屋だ。ラフなスウェット姿の夫と女は食卓で普通にご飯を食べている。子供を抱えて玄関で立ちすくむ私の方が他人の家に間違えてきちゃったように場違いだ。あれ？これは夢かな？夫は、もう帰ってきちゃったのか。とぼやきながら頭をかく。慌てる様子もない女は食事の手を止めない。その女は私もよく知っている人だ。夫の元カノ。同じ美容学校に通っていて、くっついては離れを頻繁に繰り返していた。けれど、いつも長くは続かないから、結局のところ相性が悪いのではないかと思っている。どうしてエリちゃんがうちにいるの？答えは分かりきっていたが、恐る恐る尋ねた。彼女はくすりと笑って答える。一緒に暮らしてるんだよ。やっぱり周平は私がいいんだって。なんかさ、私たち、離れられないんだよね。私は唇を噛みしめた。今さら元カノが割り込んでくるとは思いもしなかった。たった5日、目を離しただけで奪われてしまうなんて。胸の奥がズキズキと痛くなる。結婚して子供までできて、美容室を一緒に経営しようって奔走した。それほど順調だったのに、理解できない。ごめんね。やっぱりエリが良くなっちゃってさ。夫は彼女の肩を抱き寄せながら言った。マリナって真面目っていうか現実的っていうか、なんかめんどくさいんだよね。俺いろいろ責任背負わされるの嫌になったよ。は？勝手すぎる言い分に怒りを通り越して呆れた。すでに子供は生まれているのだ。後戻りはできない。抱いていた子供の顔を夫に見せる。意味がわからないよ。この子はどうするの？夫は顔色一つ変えない。俺子供嫌いなんだよね。いくら話し合っても無意味だと悟った。めんどくさそうに唇を突き出した夫の後ろで、彼女が口をムズムズさせて笑いをこらえている。ああ、私は惨めだ。うつむいていた顔を上げ、大事な質問をした。美容室はどうするの？2人で一緒にお店を開くために、これまで準備してきたのに。最初は周平にばかり負担をかけてしまうと思う。
けど子供が6ヶ月になったら保育園に預けて、私も働くことになっていたでしょ？だから2人で頑張るんだよね。父親としての責任を放棄されても、ビジネスパートナーとしての関係は簡単に立てないのだ。浮気した夫は憎いけれど、許すしかない。私にそんな強い心があると、今は断言できない。でも、美容室経営には、夫の力がどうしても必要だから。夫は、と、また頭をかいて少し考える。やめよっか。軽い返事に私はうろたえた。手に汗がにじむ。そんなの無理だよ。2ヶ月後にはもうオープンの予定なんだから。でもさ、俺経営者じゃなくて、やっぱり雇われの方が気が楽でいいや。経営って大変だね。なんか書類読んでハンコ押すだけで疲れちゃった。責任とか重いんだって。夫は両手を顔の前で合わせてニコッと笑う。小首をかしげて言った。ごめんね。キャンセルで。デートのドタキャンとはわけが違う。こんな簡単な一言で済ませられるわけがないだろう。まあ、そういうことだから、俺は自由になりたいんだ。今すぐ離婚してくれる？これ以上、無責任な夫に付き合っていられない。いいよ。好きにすれば。私は夫を捨てる覚悟ができた。すぐさま役所へ離婚届をもらいに走り、夫に記入させた。これで私たちは赤の他人。本当に好きにすればいいんだ。私は子供を連れて実家に戻った。両親は怒り心頭で、今すぐにでも元夫のところへ怒鳴り込みに行こうとしていた。けれど、私は止めたのだ。別にいいよ。少し放っておこう。元夫がこの先どうなるか、高みの見物をしてやろうと決めた。それから2ヶ月後、本当なら念願の美容室がオープンし、忙しくしていた頃だ。私は子供と一緒に散歩したり、昼寝したり、のんびり過ごしている。平穏に暮らしていたが、突然、元夫がやってきた。電車で2時間も離れている実家まで来るなんて、手不精な元夫にしては相当なことだ。状況を察して子供は両親が連れ出してくれた。元夫を客間に通しお茶を出してあげる。元気にしてた？エリちゃんとは続いてる？私がのんきに尋ねると、元夫は表情を曇らせる。エリは、別れちゃった。また？でもどうせそのうちよりを戻すんでしょ？もう独身なんだし、いくらでも遊べばいいよ。いや、無理かも。がっくりと肩を落とす元夫。もうエリには戻らないよ。約束する。だからマリナ、俺とやり直そう。憂いを帯びたイケメンが私に手を差し出す。はい、と思わずうなずきたくなるが、そうはいかない。離婚してと言い出したのは周平でしょ？今さらどうしたの？やっぱり、俺を引っ張ってくれるマリナが一番だって気づいたんだ。俺にはマリナしかいない。他の女じゃダメなんだよ。どんなに嬉しい言葉を並べられても、私の胸はときめかなかった。そっか。他の女じゃダメ、じゃなくて、他の女が相手をしてくれなくなったの間違いじゃない？どうせエリちゃんにも捨てられたんでしょ？元夫は拳を握りしめて目をそらす。だって周平のこれからの生活は大変そうだもん。女の子と遊べる余裕なんてないよね。猫背になっていた元夫が大きく反応する。やっぱりマリナの仕業だったのか。
お前が仕組んだことだったんだね。私が仕組んだ？何を言ってるの？私は何もしてないよ。しらばっくれるな。俺がどうなるか分かってて、ひどく残酷なことをしたんだ。全部マリナのせいだ。どうやら私が思っていた通りの展開になったらしい。けれど、私は本当に何もしていない。元夫の無責任さが招いた結果だ。私のせいじゃないよ。周平のせいだよ。離婚が決まった時、美容室のオープンはもう間近だった。周平は今まで何してたの？元夫はキリリと奥歯を噛む。離婚当時、オープンに向けてテナントの内装工事が始まるところだった。元夫がきちんと確認さえしていれば、キャンセルだって間に合ったかもしれない。少なくとも備品設備くらいはキャンセルできただろう。それを怠ったから、元夫の知らないところで、開店準備は進み続けていたのだ。美容室の形だけ出来上がったんだね。どうするの？今からでもオープンさせるの？いや、俺はちゃんとやめるって言っただろ。それなのにお前が中途半端に投げ出したからいけないんだ。開業の準備はほとんど私がしてきた。オーナーは元夫だが、大事な書類にハンコを押す係に過ぎない。今思えば、こんなにも責任感のない人と店をやろうなんて無謀だった。いくら腕が良くてもお先真っ暗すぎる。元夫の顔を立てて契約者のすべてを元夫にしていたことが不幸中の幸いだ。美容室の形は出来上がっているから開業はできるが、様々な手続きを元夫ができるとは思えない。辞めるの一言で辞められるわけないでしょ。辞めたいならきちんと手続きくらいしないと、無責任にも程があるよ。そんな、一緒にオープンさせるはずだったんだからどうにかしてよ。そう言われてもね。名義はすべて周平だし、私は関係ないから知らない。元夫のもとにも業者からの手紙や電話が大量に行っていたはずだ。それをすべて無視したことに少し驚いている。さすがに途中で気づくだろうと思っていた。実は私にも業者から連絡は来ていて、予定通りお願いします、と答えていたことは言わないでおこう。たくさん請求書が来ていて、足してみたら1000万だよ。ねえ、これ、借金1000万ってこと？俺これからどうしたらいいの？自分の尻も拭けないような男とは別れて正解だった。さあ、知らない。キャンセルした女に頼らないでよ。元夫の美しく整った顔がみるみる歪んでいく。涙と鼻水で汚れた顔は見るに耐えないほど醜かった。その後、元夫は雇われの美容師を続けている。業界は狭いもので、元夫の勤め先のオーナーは私の父の知り合いだ。父も元美容師だった。そのつてを使って嫌がらせしようってわけじゃない。勘弁してよ。俺をどれだけ苦しめれば気が済むの？元夫が泣きついてきた。当然の権利だよ。オーナーに頼んで子供の養育費を給料天引きにしてもらったのだ。借金返済に養育費。支払いはきついだろうが責任は取ってもらう。数ヶ月前までは孫うことなきイケメンだった元夫がずいぶんやつれてしまった。目の下にクマがあり、頬がこけるだけで人相は変わってしまうらしい。お金がないと女の子と遊ぶこともできないし、潤いのない毎日なのだろう。哀れだが、元夫にはこれからもしっかり働いてもらわないといけない。一方私は地元で美容室をオープンさせた。父にアドバイスを受けながら、子供連れでも来やすい美容室を目指している。勢いでした結婚は失敗したけれど、子育ては失敗しても途中で放棄はできない。きちんと子供に向き合って
立派な大人になるまで見守るんだ。私の名前はリナ。26歳の OL だ。私の父は10年前に病気で亡くなった。去年、同じ職場のヤマトと結婚して家を出るまで、母と私は二人きりで支え合って生きてきた。困ったことがあったらいつでも帰ってきなさい。私を嫁に送り出すとき、母は優しく言ってくれた。その言葉はありがたいけど、ヤマトとの関係は良好で毎日楽しく暮らしている。唯一不満があるとしたら義両親との同居だ。ヤマトの両親はまだ若いし、同居なんていらないと思うのだが、うちの親はずっと女の子が欲しかったから、リナが嫁に来てくれて嬉しいんだってば。そう言われると悪い気はしないけれど、義母は仕事をしていないのだが、家事も全くしない。ずっとテレビを見ている。仕事をしている身からすると、これが結構しんどいのだ。さらに追い打ちをかけたのが妊娠発覚だった。妊娠自体は大歓迎で、ヤマトも義両親も大喜び。想定外だったのは私のつわりだ。ずっと吐き座りで何を食べても気持ちが悪かった。なんとか仕事には行っていたが、体重はみるみる減り、医者からも入院を勧められる始末だった。入院なんて許さないわ。家に帰り、入院の相談をすると、開口一番義母はそう主張した。だってその間、この家の家事は誰がやるのよ。呆れて返事ができなかった。やつれ果てた私を見て、そんなことしか言えないのだろうか。でも、この状態ではどのみち家事なんてできないです。私が切実に訴えると、義母はとんでもないことを言い始めた。じゃあ、男の子を産みなさい。え？男の子だったら、また嫁を家に連れてこれるでしょ？嫁がいると家事も介護もやってもらえて便利だからね。私たちの面倒はリナさんが見るとして、ヤマトの面倒を見てくれる嫁を用意しないとでしょ？男の子を産むって言うなら、少しの間だけ我慢するわ。耳を疑った。義母が同居を希望したのは、私に家事や介護をさせるためだというのだ。私はそんなことをさせるために赤ちゃんを産むんじゃありません。思わず強い口調で言い返してしまった。単なる冗談じゃないの。義母は不機嫌そうに言った。まったく、冗談も通じないんだから。とにかく入院には反対よ。家事は立派な嫁の仕事。母親になるなら強くならなきゃ。私は助けを求めるようにヤマトに視線を送ったが、つわりは病気じゃないって聞いたよ。義父だけは無理をさせて何かあったらどうするんだと言ってくれたが、義母の勢いには勝てない。結局入院することはできなかった。私は重いつわりと戦いながら仕事と家事をこなすしかなかった。しかし無理を続けた私のつわりが軽くなるはずもなく、ついに動けなくなってしまった。その日、義母がなかなか起きてこない私を見に部屋までやってきた。リナさん、いつまで寝てるの？すみません。体に力が入らなくて。まったく、何のために嫁に来たんだか。義母は私の心配などしてくれない。私が起きられないのを確認すると、さっさといなくなってしまった。義母にとって、私は本当にただの召使いでしかないようだ。どうしよう。病院に。私は続けて様子を見に来たヤマトに助けを求めた。ヤマトなら助けてくれるはずだ。だって私のお腹にいるのはヤマトと私の赤ちゃんなのだ。リナ、起きれそうか？助けて、ヤマト。本当にもう無理なの。そっか。やっぱ起きれないのか。じゃあ、はっきり言うけど、俺も本当にもう無理だわ。え？健康で同居も OK って言うからリナと結婚したけど、つわりくらいで大騒ぎして、こんなに甘ったれだったなんて、期待外れ。
頭をハンマーで殴られたような強烈な衝撃を受けた。ヤマトはこれまで義母とは違い、私を責めることはほとんどなかった。むしろ、私と義母の板挟みで苦しんでいるんだと思っていた。だけど、それは違ったようだ。母さんが俺の言いたいことを代わりに言ってくれるから今まで言わなかったけど、お前は嫁なんだからな。つわりで家事ができないなんて甘え、いつまでも通用すると思うな。そんな、甘えとかじゃなくて、つわりは個人差があるの。じゃあ、妊娠に耐えられない体に産んだお前の母親に文句言えよ。俺たちに迷惑かけるな。今日もちゃんと家事しろよ。ヤマトはそれだけ言って部屋から出て行ってしまった。私は絶望的な気持ちになった。ヤマトが私の味方をしてくれないのなら、私の味方はどこにもいない。自然と涙が頬を伝った。ヤマトと義父は仕事に行き、義母は私を残して婦人会の集まりに行ってしまった。一人になると心細くなり、また涙が出てくる。誰か、助けて。ぽつりとつぶやいたその時、私のスマホが鳴った。その日の夜、まさかこんなに心穏やかに眠ることができるなんて。今日は怒涛の一日だった。私は妊娠して以来、初めて安らぐのを感じた。翌朝はいい匂いで目が覚めた。なんだか気分もいい。おはよう。朝ごはんできてるよ。ありがとう。テーブルには美味しそうな料理が並んでいた。全部私の母が用意してくれたものだ。そう、ここは私の実家。あの時、電話をかけてきてくれたのは母だった。母は妊娠報告以来しばらく連絡がなかった私を心配していた。困ったことがあったらいつでも帰ってきなさい。母の言葉がよみがえる。気づけば私は泣きながら助けを求めていた。母はすぐに駆けつけてくれ、病院に連れて行ってくれた。幸い入院は避けられたが、衰弱していたため、今は仕事も一時的に休業して実家でゆっくり休んでいるというわけだ。はあ？実家にいる？昨夜、ヤマトは家に私がいないことを知ると激怒して電話をかけてきた。つわりがひどいうちは家事もできないし、しばらく仕事も休んで実家で療養することにしたと説明しても全く理解してくれなかった。言ったよな。お前は嫁なんだよ。今すぐ戻ってこい。今の私には守るべき赤ちゃんがいる。またあの家に戻れば無理をせざるを得ない。過度なストレスは体調にも良くないだろう。悪いけど、赤ちゃんのためにも今は戻れない。今回だけは折れるわけにはいかなかった。もういい。勝手にしろ。ヤマトは怒って電話を切ってしまった。あんたみたいな嫁、恥でしかないわ。ヤマトと入れ替わるようにかかってきた義母からの電話も非難の嵐だった。うちの家族が申し訳ない。私には何もできないが、ゆっくり休んでおいで。義父だけがこっそりと謝ってくれた。落ち込んだし悲しくもなったけど、そばに母がいてくれたおかげでなんとか気持ちを冷静に保つことができた。ヤマトくんもお母さんも初めてのことばかりでうまく対応できないのかもしれないわ。悩むときは思いっきり悩んだらいいのよ。悩めるのも生きてるからなんだから。母は父を失っているからよりその言葉に重みがあった。私は生きているし、自分の進む道をどうするかも決められる。まだ答えは出ないから今やれることをしっかりやるしかない。そう決めた私はひっそりと行動を開始した。それから数ヶ月後、体調に波を抱えつつもなんとか元気な女の子を出産した。実家に産後1ヶ月だけお世話になり、なるべく早く帰ることにした。ヤマトと義両親にせめてもの誠意を分かってほしかったのだ。困ったことがあったらいつでも帰ってきなさい。母はいつもと同じ優しい言葉をかけて送り出してくれた。
ただいま帰りました。ところが、義両親とヤマトは外出しているようだった。今日帰ることは伝えてあったのに。実家にいる間もヤマトとは連絡を取ってはいた。ヤマトから帰ってくる言葉は文句ばっかりだったけど、娘が生まれた時ももちろん連絡したが、ヤマトが顔を見に来てくれることはなく、それが気がかりでもあった。家の中は予想していた通り、埃が舞い、手入れが行き届いていないのが分かった。とりあえず娘を安全に寝かせる場所を作るため、私は掃除から始めた。家中を掃除していて、私はある違和感を感じていた。私の荷物がない。違和感の正体は、小物から家具に至るまで私の持ち物だったすべてがなくなっていたことだった。私がそのことに気がついたと同時にヤマトたちが帰ってきた。なんだ、いたの？義母は私を一別すると、すやすやと眠っている娘を見てこう言い放った。家事もしないで家出して、結局女を産んだんだね。本当に役立たずだよ。孫に向けた視線からは愛おしさは感じられない。私が命がけで守ってきた娘がかわいそうでならなかった。夕食は何がいいですか？私作りますから。母は、お互い初めてのことでうまくいかないこともある。そう言った。私は悲しみをこらえ、歩み寄ろうとしたのだ。そのために帰ってきたのだから。はあ？今何時だと思ってるの？とっくに家族水入らずで食べてきたわよ。私は藁にもすがる思いでヤマトを頼った。ヤマト、あなたと私の娘よ。抱っこしてあげて。しかし、本当に俺の子？リナに似て体が弱かったら迷惑なんだけど。調べて俺の子ってはっきりしてから抱っこするわ。あと、もう帰ってこないと思ったから、お前の荷物は全部捨てといたから。信じられない暴言に絶句した。時が止まったように動けずにいると、娘が大声で泣き出した。それにつられるかのように、自然と涙が溢れてきた。勇気を出して帰ってきたのに。うまくいかないのは、お互いに余裕がないせいだと信じたかったのに。私は怒りも悲しみも抑えきれなかった。つわりは仕方のないことじゃない。この家では体調が悪くなった人は家族じゃないって言うの？私の荷物を捨てた？なんでそんなことしたの？お父さんの時計だってあったのに。何騒いでんの？お前がダメだからこうなったんだろ？嫌なら出て行けよ。大歓迎だから。ヤマトと義母は大笑いした。困ったことがあったらいつでも帰ってきなさい。母の言葉が再びよみがえった。わかったわ。私は娘と手荷物だけを持って義実家を飛び出した。関係性を再構築しようとした私の気持ちを踏みにじったのはあの二人だ。もう許すつもりはない。私は速攻で離婚届をヤマトに送付。ヤマトから記入したから取りに来いと連絡が来たのは1週間後のことだった。私は母に娘を任せ、ある人にメールを打ってから義実家に向かった。そう、私の復讐劇の始まりだ。義実家に入ると、義母も義父もヤマトのすぐ後ろに控えている。離婚届は？私が聞くと、ヤマトは離婚届を投げつけてきた。まあいい。これさえ手に入ればあとはこっちのものだ。これはこれから役所に出します。勝手にしろよ。お前から出て行ったんだ。慰謝料も養育費も払うつもりないから。いいえ、むしろ迷惑料を請求するわ。義母は鼻息荒く叫んだ。そのことだけど、息を吸い込み、ある話をする覚悟を決める。彼らの人生が大きく狂うであろう話を。二人とも、今すぐこの家から出て行ってもらえる？はあ？頭がおかしくなったのか？
出て行くのはお前だろ。いいえ、この家は私が買い取りました。この家の主人は私です。嘲笑を浮かべていた義母は顔を真っ赤にして怒り狂った。ふざけないで。この家はお父さんの名義でお父さんのものよ。あんたはただの元嫁。さっさと出て行きなさい。私は騒ぐ義母に登記簿謄本を突きつけた。そこにはきっちりこの家の持ち主が私であることが明記されている。どういうことなの？戸惑う義母と大和、追い打ちをかけるように衝撃の事実を口にした。私、父から1億円の遺産を相続しているんです。1億？ええ、困った時に使ってと父が残してくれた大切なお金です。今がその時だと判断しました。お父さんと交渉して私がこの家を買い取ったんです。ちょっと待って。あなた、どういうこと？義母は義父に詰め寄った。どうって、リナさんに売りたいと思ったから売ったまでだ。そんな、勝手に。ここは俺の名義で、俺の家だとお前も言ったじゃないか。誰に売ろうが俺の勝手だろ。大和と義母は動揺を隠せず、顔を見合わせた。これまでずっと我慢してきたが、お前たちのリナさんに対する冷たい仕打ちは見ていられなかった。早く出て行ってくれ。義父は玄関を指さして言い切った。実は実家に戻っている時から義父にこの相談をしていた。大和と義母の態度によっては家を買い取りたいと。義父は快くその提案を受け入れてくれた。私たちは水面下で相談を続け、ついに決断する。私の荷物を捨て、娘に愛情のかけらも見せなかった二人が私を本気で怒らせたあの日だ。実家を出る前にメールしたのは義父だったのだ。そして私の復讐はまだ終わらない。それと大和には慰謝料1000万を請求します。はあ？私は封筒を大和に差し出した。一つは鑑定書。あなたが捨てた私の荷物の中には父の形見の時計があったって話したでしょ。その時計の価値が書いてあるの。あの時計は一点物で価値は500万。大和は驚いた顔で鑑定結果を握りしめた。もう一つは写真。あなたが不倫しているホテルの前で知らない女性と腕を組んでいるわ。何枚もある写真に写った女性は全員違う人だ。何股もの浮気の証拠を彼は真っ青になって見つめた。こんなもの、いつの間に？実家に帰っている間に興信所に依頼したの。ずいぶん別れて欲しそうだったもの。浮気を疑うのも当然でしょ。そんなの捨ててしまえばこっちのものだ。大和は鑑定書と写真をバラバラに破った。もちろんそんなことをしても意味などない。ちゃんと原本は保管してあるから。どうにもならなくなったのか、大和は義母に泣きついた。母さん、どうしたらいいんだよ。リナさんに土下座して謝りなさい。まさかの発言に私は笑い出しそうになった。俺が？だって相手は1億円持っててこの家を買い取ったのよ。さらに1000万も請求されてるの。二人は情けない姿をさらけ出して大騒ぎしている。嫌だよ。そんなの嫌だ。私は目の前で土下座をするしないで揉める二人に最後の仕上げにとにっこり微笑んだ。土下座なんてしてもらっても困りますから結構です。ちなみに大和の不倫相手には会社の上司の方の娘さんも含まれてたので報告しておきました。会社での立場にも気をつけてください。嘘だろ。大和は完全に撃沈。すぐさま土下座をしてみせるが私が許せるわけない。それから数日後、大和と義母は家を出て小さなアパートに移り住んだ。
不倫問題でヤマトは会社での立場が悪くなり、結局辞職したらしい。多額の慰謝料支払いもあるため、バイトを掛け持ちしてなんとかやりくりしているようだ。しばらくは女の子と付き合う余裕もないだろう。生活のためか、あの義母もパートに行き始めたんだとか。義父は私が家を買い取ったお金で、近所に小さな家を買い、一人暮らしを満喫している。近所なので、しょっちゅう娘の顔を見に来てくれる。そして、私はというと、買い取った家をリフォームし、母を呼び寄せた。体調も安定して、今は仕事にも復帰。娘は保育園に元気に通っている。父が残してくれた遺産で、私たちは幸せに暮らしている。天国にいる父も喜んでくれているだろう。余った遺産は、娘のために大切に残しておこうと思っている。僕の名前はユウト。これは、親に見放された僕が、どん底から逆転して人生の目標を見つけた話。僕の高校当時の家庭はちょっと変わっていた。というか、むしろ今時とでも言うのかもしれないけど、当時同居していた父と姉とは血が繋がっていなかった。実の両親が小学生の時に離婚し、母が僕を連れて再婚したのが義父。そして義父が連れてきたのが1歳年上の義士というわけ。時々、僕の境遇を知った大人から、実のお父さんが恋しくないのなんて聞かれることがあった。だけど、正直微妙というか、そのことはあまり考えないようにしていた。というのは、両親が離婚したばかりの頃、小学生だった僕は、一度だけ父さんに電話したことがあった。だけど、彼はこんな風に僕を突っぱねたんだ。もしもし。父さんだよね。僕、ユウトだよ。僕は、数ヶ月ぶりに聞く父さんの声を聞いて、思わず涙ぐんだ。ユウトか。うん。父さん、どうして出て行っちゃったの？寂しいよ。ねえ、会いたいよ。小学生なりに一生懸命伝えたつもりだった。だけど父さんは、ユウト、お前はもう俺の子ではなくなったんだ。電話してくるな。どうしてそんなこと言うの？いいから、もうかけてくるなよ。切るぞ。父さん！ガチャリと電話を切られた。僕は顔中を涙と鼻水だらけにして泣いた。記憶の中の父さんは、僕とよくキャッチボールなんかして遊んでくれて、陽気でよく笑う人だった。それがどうして、こんなに変わってしまったのだろう。僕は傷ついた。それ以降、もう父さんには電話していないし、父さんの方から連絡をくれることも一度もなかった。そして、母が再婚した義父もまた厳しい人だった。義父は目つきが鋭くて、言葉も気性も荒く、近づきがたい印象を与える人だ。だけど、経営している食品卸の会社は、一代で事業を急速に拡大したようだから、ビジネスの腕は確かなんだろう。ただし、義父が唯一目尻を下げる相手がいた。それが義士だった。義士は外見が良く、成績はパッとしないけどよくモテた。過去には、大学生の彼氏を連れてきたこともあった。そんな義士を義父は自慢に思い、お前は絶対玉の腰に乗るぞ。なんて褒め、欲しいものは何でも買い与え、甘やかしていた。だけど、義父も義士も血のつながりのない僕に対しては冷たかった。僕は化学物質に敏感な体質で食品アレルギーもあるから、生活環境に注意する必要がある。だけど、義父や義士は僕が食べられないものを平気で目の前に広げた。食べ物以外でも僕のすぐそばで香水を使ったり、僕の体調が悪い時にわざと冷房の温度を下げて悪化させたりして陰湿ないじめを繰り返した。4年前、僕が中学生になったばかりの頃に自分の置かれた境遇について母を責めてしまったことがあった。でも、今となって思い返すと母は優しく、僕の体をいつも気遣い、それとなく義父から守ってくれていた。料理だって、こっそり僕の分を別に用意してくれたし、時々僕と2人で出かける時間を作ってくれた。だから、僕は母が愛してくれているのはよく知っていたけれど、やはりこの頃は反抗期だったのか、母をわざと困らせるような話し方をしてしまった。どうしてこんな奴と再婚したんだよ。俺の人生めちゃくちゃにしてくれて。言うと、そうよね。ごめんね。もっとマシな男捕まえられなかったのかよ。母の目にうっすら涙が浮かんでいて、傷ついているのがよくわかった。だけど、
僕は目をそらしたまま続ける。前の父さんだって母さんを捨てたじゃないか。あいつもどうせ同じだろ。俺の将来とか絶対興味ないし。言うと、お父さんはあなたのことを誰より大切にしていたのよ。そんな悲しいこと言わないで。じゃあなんで離婚なんかしたんだよ。思わず当たり散らす僕に、母は寂しそうに微笑んだ。そうするしかなかったの。いずれわかるから。今はお父さんがあなたを大好きだったって、それだけを信じてあげて。それに私も、あなたが将来不自由しないように、貯金して蓄えているから安心しなさい。母は当時パートで働いていたから、細々とした収入があったはずだ。そのことを言ってるのだろうか。僕は離婚の経緯をはぐらかされたようで納得できなかったけれど、母の優しさが照れくさくて、そっぽを向いていた。そんな母が亡くなったのは昨年のことだ。パートの帰りに交通事故に遭い、僕が病院に駆けつけた時にはすでに冷たくなっていた。僕は視界が真っ暗になった気がした。お葬式は、岐阜がごく簡素に済ませ、遺品の整理も始めたけれど、もともと質素な生活をしていた母のこと、目立った金品もなかった。それどころか、銀行の通帳を確認したところ、パートで得ていた収入もごっそり現金で引き出されていて、行方知れずになっていた。あのアマ、使い込んでいやがったな。岐阜は逆上した。母が亡くなったばかりだというのに、猫ばばしやがって畜生とか、とんだ泥棒猫だった。とか、これから金がかかるっつうのに。など、ひとしきり悪態をついた。これから金がかかるというのは、翌年に控えた姉の大学進学のことだったろう。そういえば、母は僕の将来のために貯金していると言っていたが、あれは一体どういうことだったのだろうか。僕の進学費用まで母は使い込んでしまったのだろうか。突然の事故で亡くなってしまったから、母の真意を知る手がかりは何もない。僕は心底がっかりした。母が亡くなってから、僕は岐阜と義士との3人暮らしに耐えた。相変わらず僕をいじめる2人に対抗するため、自分の食事は自分で用意し、できる限り家にいないようにして、学校で勉強に励んだ。うまくすれば、奨学金を手に入れて進学できるかもしれない。それだけが希望だった。そしてつい先日、一足先に姉が大学に合格した。いわゆるお嬢様学校というような、偏差値は高くないが金ばかりかかる私立大学だ。それでも、岐阜は義士を大げさに褒めた。やはりお前は自慢の娘だ。今日は遠慮せずに食えよ。盛大に2人で宴会をやり、僕はその横で白ご飯を食べていた。岐阜は、義士の進学や一人暮らしの費用をすべて出資し送り出した。そして4月に入り落ち着いた頃に、僕に告げた。お前の顔を見るのもあと1年だな。なんだよ唐突に。岐阜と2人暮らしになり、僕はできるだけ岐阜と顔を合わせないよう、時間をずらして生活していた。だから、岐阜から声をかけてくるのは稀だった。覚悟しろよ。お前が高校を出るまでは仕方なく面倒を見てやる。だがそれ以降はもう知らん。この家の敷居はもうまたがせないからな。は？急に一体何を言い出すのかと思った。つまり、僕は高校を卒業したら住む家を追い出されるということなのか。岐阜はニヤニヤしながら続ける。俺がお前の面倒を見てやる義理はもうないってもんだ。高校卒業と同時に、お前との縁は終わりだ。金も一切やらん。だからあと1年の間にせいぜい稼いで、一刻も早く俺の前から消えろ。お前の顔を見るたびにヘドが出る。18歳の高校生に対して、あまりに無茶な要求だと思った。だが、岐阜は必ず僕を追い出すだろう。僕は慌ててバイトを始め、学校にいる以外のほとんどの時間は生活費を貯めるために働いた。そのせいで頑張って保っていた成績が急に落ち、受験は絶望的になった。僕は寝る間も惜しんでバイトに明け暮れ、就職先を探し、手当たり次第に応募した。けれど、うまくいかなかった。僕は就職先を見つけられないまま、高校卒業前に引っ越しの荷物を整え、家を出た。岐阜はその日、僕のわずかな荷物を眺めながら、惨めだな。まあ、汗水垂らして生きていくこったな。と、僕は嘲笑った。岐阜はそれから別れの言葉もなく背を向け、ああ、これで口減らしができたと言っても、今月も厳しいな。また一人切るしかないか。と、何やらつぶやいて去っていった。岐阜の事業のことだろうか、
何やら問題を抱えているらしいが、僕にはもう関係ない。僕は構わず家を出た。それから2年後、僕は20歳になった。バイトを掛け持ちして、なんとか食べているけれど、もっと安定した仕事を見つけたいと思っていた。しかし、高卒で働ける場所は限られているし、体が弱くて敏感な僕には肉体労働も厳しそうだ。このままフリーターとして生きていくしかないのだろうか。僕はお先真っ暗な気持ちだった。そんなある日のこと、バイト後に帰宅してテレビをつけたら、見覚えのある顔が映っていた。父さん？思わずその顔を凝視する。小学生以来見ていないから確証が持てないが、幸せだった当時の記憶がくすぐられた。覚えているよりも随分痩せたように見える。しかし、インタビュアーが呼びかける名前は確かに父さんのものだ。番組は、波乱万丈な起業家の人生を紹介するドキュメンタリーだった。番組を見ていると、10年前に事業に失敗したこと、多額の借金を抱え、不本意ながら離婚し、以降妻子と音信不通になってしまったことなどが語られた。そして現在、父さんはレストランを経営し、大繁盛してるという。まさか、父さんが本当に？僕は信じられない思いで番組を見ていた。しかし、離婚の時期や息子の年齢も合致する。間違いなく父さんの物語だった。番組の最後に、インタビュアーが父さんに話を振った。では、一番最後に、視聴者の皆様にメッセージをお願いします。はい。私の人生からお伝えしたいことは、どんなにどん底だと思える時があっても、人生おしまいだと思える日が来たとしても、必ずいつかは報われるということです。そして、他ならぬ私の息子に、私の物語を伝えられる日が来ることを信じています。父さんの最後の一言を聞いて、僕の目から涙がこぼれた。優斗、もしこれを見てくれていたら、今まで連絡もできずに済まなかった。でも私は、今でも君が大好きなんだ。君に会いたい。僕は急いで父さんのレストランを調べた。今からでも、急いで行けば閉店に間に合う。僕が慌てて家を出て、電車に飛び乗った。父さんのレストランは、海の見える高台の上にあるイタリアンだった。無農薬や環境に配慮して栽培された野菜を主役にした自然志向の店だ。夕食時の店内はカップルや家族連れで賑わっていた。店の前に着いてから気づいたのだが、あくまで経営者である父さんが店舗にいるとは限らない。事前に電話して確認すればよかった、と後悔したその時、聞き覚えのある声がした。いやあ、山田さん、いつもありがとうございます。店の裏に回ると、農家さんらしいおじいちゃんと話している。つなぎを着た男性がいる。間違いようもないその姿。父さん。男性は振り返り、僕を見ると目を丸くした。優斗か？優斗なのか？男性が駆け寄ってきた。ああ、父さんだ。僕は小学生の頃に戻ったような懐かしい気持ちがした。その日、10年間の隔たりを埋めるように僕たちは語り合った。父さんは僕と母を置いて出て行ったこと、理由も説明せずに音信不通になっていたことを謝ってくれた。当時は借金取りに追われていたから、妻子に迷惑がかかるのを恐れ、そうするしかなかったのだとも教えてくれた。そして、新しいレストラン事業が軌道に乗り、借金を返済した後、岐阜に何度も僕との面会を申し入れていたものの、冷たく拒まれていたことも。あいつ、ほんと最低だな。僕が思わずつぶやくと、父さんもしんみりと言った。ああ、辛い思いをさせて悪かった。あの人の冷徹なやり方には本当に腹が立つ。お前に対しても、会社経営においても。父さん、まさかあいつと取引してるの？まあな。優斗に連絡を取るための苦肉の策だったんだけどな。で、それで分かってきたんだが、あの人の会社は結構やばい。数年前に事業が傾き、次々に従業員がリストラされて、会社の規模はかなり小さくなってる。だけど最近営業利益が急速に回復しているって言うんだ。何か怪しい手段を使っているんじゃないかって、業界じゃ噂になってる。そういえば、僕が家を出ていく時にも、岐阜はリストラめいたことを口にしていたような気がする。岐阜なら、金のためにどんな手段でも取りそうだと僕は想像した。
そんな怪しい会社と取引をしてたら、父さんだって危ういじゃないか。ああ、だから何か調べる手立てがあればと思ったんだが。僕は少し考えた。岐阜は自宅の一角に事務所をしていて、現場から離れて静かに作業したい時にはよく引きこもっていたし、時折社員さんが訪れることもあった。もしかしたら何か手がかりをつかめないだろうか。父さん、僕にも協力させてよ。ユウト、いいのか？うん。僕だってあいつにひどい扱いを受けてきたんだ。ちょっと痛い目見てもらわないとね。それから数週間後、ちょうど夕方のニュースが始まったところでテレビをつけ、僕は父さんと一緒に注視した。ニュースキャスターが読み上げる。次のニュースです。また新たな食品偽造が発覚し、消費者に不安が広がっています。今度テレビに映っているのは岐阜の顔だった。この日、岐阜が経営していた食品卸の会社が産地や無農薬を偽った食材を流通していたことが報じられた。この度、辞職を強要された社員からの告発により、偽装問題が発覚したとのことです。現在、警察が取り調べを進めています。パトカーに乗る岐阜の顔は、威勢の良かった様子はどこへやら、げっそりしているように見えた。僕と父さんは、にやりと顔を見合わせる。ユウト、やったな。ああ、いい君だ。実は、ここ数週間、僕は岐阜の家を見張っていた。岐阜がいない隙を見計らって、事務所で不正の証拠を探したり、岐阜の事務所に出入りする社員さんの様子を伺ったりと、地道に張り込んでいたのだ。そしてある日ついに、岐阜と社員さんが言い争う場面に遭遇した。社長、しかしこれ以上はもう無理です。おい、俺に盾つくのか。これ以上はもう隠しきれません。消費者の目が厳しくなっています。それをどうにかするのが下っ端の仕事だろう。無能め。お前の代わりはいくらでもいるんだ。わかってるな。その社員さんは何度か事務所に出入りしていたが、ある日ついに辞職に追い込まれた。そこに僕と父さんが告発の話を持ちかけたというわけ。父さんの会社に再就職している。僕と岐阜の縁はこれっきり。そして岐阜の被害に遭う人がもう出ないようにと願うばかりだ。後日知ったところによると、逮捕された岐阜は食品偽装の動機について、会社が自転車操業に陥っており、少しでも利益を出す必要があったと説明しているそうだ。事業が傾いた当時は、技師が進学したタイミングでもあったから、より売り上げを出す必要があったのだろうと僕は想像した。技師は、岐阜の仕送りが途絶えたことで、自分で学費を工面しなければならず、バイトを掛け持ちして何とかやっているらしい。それまでブランド服や化粧品を買い漁っていたキラキラ女子の面影はもうなさそうだ。僕は、それから父さんのお店に住み込みで働き、翌年晴れて大学進学を果たすことができた。というのは、ある日父さんが僕に意外なものを手渡してくれたから。ユウト、お前にずっと渡したかったものがある。父さん、何？手渡されたのは、見覚えのない銀行通帳だった。だけど、表紙の名前は僕の名義になっている。開いてみると、毎月定額が入金されていた。残高は合計500万円ほど。母さんが、お前に残してくれたものだ。僕の中で、あなたが将来不自由しないようにという母の言葉が蘇ってきた。母がパートで稼いだお金は、とっくに僕のものになっていたのだ。しかし、通帳が岐阜に見つかったら、きっと取り上げられてしまうから、父さんに預けていたのだという。起点の利く母のやりそうなことだ。きっと、母は信じていたのだろう。いつか父さんが事業を立て直して、僕に会いに来ることを。僕は、亡くなった母を思って泣いた。本当は、高校卒業前に渡すつもりでいたんだけどな。お前もすっかり、立派になっちまった。父も、涙を浮かべながらくしゃっと笑った。僕は今、大学で化学物質が食品に与える影響について学んでおり、将来は父さんのレストランを継ぐつもりだ。父さんと共に子供たちに安全な食事を提供し、笑顔を広げていく日を夢見て、僕は今日も大学に向かう。